ちは、山野さとこです。今日の童謡タイムはとても楽しい歌を発見したので歌ってみたいと思います。うがいの歌。うがいの歌、作詞は窓道夫さん、作曲は磯部俊さんです。どうでしょうかね、この短い中にもこのちゃんとギュッと言いたいことが凝縮されてるっていうか、口を開けてゴラゴラってする時とクチュクチュって口の中でうがいする時の違いがちゃんと1番2番に出ていて、すごいこの歌はって思いました。で、ゴロゴロオロロンガラガラガラとかね、グブグブウルルンゴボゴボゴボ、ここなんかすごく楽しいですし、擬声語っていうんですかね、これにちゃんと言葉がにメロディーが乗ってて素晴らしい歌だと思いました。子供たちもこれ歌いながらぜひね、うがいしてくれたらいいなと思います。今日はうがいの歌お届けしました。じゃ、またねー。